日本北海道小樽市、稲穂稲穂は、北海道小樽市の地名。一丁目から五丁目まである。小樽駅を中心とする小樽市中心部に位置する。オフィス、商店街などが集積し、小樽市の中心的な繁華街を形成している。小樽運河などの観光スポットにも近く、観光シーズンになると、たくさんの人で賑わう。主として、商業地として利用されているが、 北部の五丁目は住宅地となっている。また近年では市街地再開発等による高層住宅の建設も行われている。小樽市の中心部であるが地形の起伏は大きく駅のある西側から東側の小樽港に向かって下り坂になっている。また北部は石山町との境界をピークに南に向かって落ち込む急峻な地形となっている。東は色ない。 西は富岡、南は花園、北は石山町、西木町、長橋に接する。明治初期はいろない村に属していたが、1881年、高島郡稲穂町として分割された。1880年に、官営掘内鉄道が手宮駅まで開通し、港に多数の船舶が入港するようになり、稲穂町を含めた周辺地域も発展した。 1899年小樽区の成立に伴い、周辺六町と共に編入され、小樽区、稲穂町となる。1915年富岡町を分立、1922年小樽市市政施行に伴い、小樽市、稲穂町となる。ありがとうございます。